現地メディアによりますと、タイ南部のナラティワートなど3つの県で11日、合わせて11カ所のガソリンスタンドで立て続けに爆発が起きました。一連の爆発で民間人と警察官の合わせて4人が怪我をしたということです。タイ当局は地方自治体の選挙に関連した反政府武装勢力による同時多発的な爆弾テロとの見方を示しています。現地の日本大使館は邦人の被害情報には接していないとしている一方で注意を呼びかけています。